アッシュレディオ。さあさあさあ、さあ始まりました、アッシュレディオ。今朝も無事に始めることができました。よかった、ありがとうございます。いやー、さあさあさあ、あれですね、うちは時短営業しねえぞって言ってたグローバルダイニングがなんか裁判を始めるみたいなニュースがありましたね。ど、何と裁判ですか？東京都。なんで？え、だから時短要請じゃなくて、うん、なんか時短命令みたいなのが出て、うん、そのもう時短にしなくちゃいけなくなったんですよ、その要請に従わなくちゃいけなくなって、うん、それはなんかすごくこうなんか合理性がないじゃないけど、はいはいはい、合理性もないし、その自由商売であるその資本主義社会を行政が決めるべきじゃないそうみたいなの でしかもその根拠があるならまだしも、そのパンデミックであるっていう根拠もない、そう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 、で不当だみたいな感じで東京都となんか東京都を提訴してみたいな。素晴らしいね、素晴らしいです。だからそのね、ちょっとどうなるかちょっとあれなんですけど、楽しみなんですけど、うん、東京はその東京でた、まあ、ラボエムとかちょっと緊急事態宣言をもとに、うん、まあまだ政府がっていうのはいいですけど、うん、東京都がそれをやるっていうのはちょっと出しゃばりすぎな気がしますよね。でも緊急事態宣言っていうのももうスーパーレアケースじゃないですか。うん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 、そうっすね。なんかそのに命令を下す、うん、ってなるとちょっと時代が戻ってきてしまう気がしますけどね。で結局それで言うことを聞いてないじゃないですか、うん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 、ちょっと国民のことをバカにしてる気はありますけどね。信じてない、自由ってこともちょっと履き違えてるというか、あ、そのあの国がね、え、どういうことですか、履き違えてる。いやだってそのまあ憲法を僕最初から最後まで読んでるわけじゃないから分かんないけど、うんうん、要は言論の自由とかあるじゃないですか、うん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 、でも日本って言論の自由って歌ってるくせに自由がなかったりするわけですよ。っていうことが分かんない、政治家も分かってない状態で、うん、命令ですっていうのは、うんうん、じゃあまあそれ自由と命令っていうのはどう判断してるのかっていうことをなんかもっと本当はなんか議論するべきだと思うんですけどね。ああ、はいはいはい。だって本来商売も自由にやっていいわけじゃないですか、うんうんうん、でもその、自由に商売をしていいっていうその商売人の自由と、それを国がそれを止めることができるっていうことは国の権利ではないはずなんですよ。うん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 、はいはい、でもその権利っていうのを国が行使してしまったら、うん、崩れません？憲法が。そうっすね、ある意味ないもんね、憲法ね。そうだから、それを僕はすごく問題だと思ってるんですけどね。そしたらじゃあ国は言うこと憲法を破っておくて、うん、国民は憲法を破っちゃいけないっていうこと、うんうん、っていうことをやってしまうと、もう国が法治国家というか、うん、じゃあ何を元に国が運営されるか分かんなくなりません？いや、ほんとそうですね、はい、ほんとそうですね、気分次第でなんかそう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 、っていうのを一番やらない国が日本とかだったはずなんだけど、なんかその役人の一声で変わるってなってしまったら、それはちょっと政治というのが問題だと思うんですよ、うん、そういうことがあるから世界は紛争が起きるわけじゃないですか。そうですね、今ミャンマーとかも大変ですよ。そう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 、俺たちは法律に従って法律を信じてやってきたのに、うん、法律を破った政治家が許されるっていうのはおかしくないか、うんうん、その法、俺たちはルールにのっとってやってきたのに憲法さえ破る、うん、政治家が、うん、じゃあもう戦争するしかない、武力で戦うしかない、うんうん、ってなって香港とか、うんうんうん、要は中東とかはなるわけじゃないですか。でデモでね、衝突してね、はい、あ、一緒やん、そうっすね、はい、っていうことの危機感を僕はすごく感じますけど、うんうん、そうですね、うん、どうなるんだろうな。 GoTo とかも再開するんですかね、どうなんですかね。まあどうでもいいですけどね
マジでどうでもいいですよ、ま、なんかまあね、まあね、うん、だからメディアが、まあメディアが今やっぱなんだろうな、その金稼ぎに困ってるっていう印象ですけどね。ああはいはいはい。警察とかも、うんうんうん、なんかこの間 SKE の女の子がなんか詐欺で捕まってるみたいな。あ、それラジオの話になっちゃうっけ。いや話してない気がする、僕とアシナさんの2人の会話の気がする。なんかああいうのとかもそんなん投資詐欺みたいな吊るし上げなくてもいいのに、うん、まあなんかかわいそうだな。うん、その元なんとかみたいな人いるじゃないですか、いっぱい。はいはいはい。でそのどこまで元っていうあれが一生ついてもあるってことですか。あ、元冬木ぐらいですか。元って言っていいのは。元って言っていいのはね。わかるから元冬木。なんか一生その元なんとかってついちゃって、もう一般の人なのに。そうですよね。うん、一般の人なのに元モーニング娘。いやメディアの秩序ないですよもう最近マジで。元なんとか。まあそれ視聴者が喜んじゃうんだろうね。まあそれもありますけど。うん、いやそれはせめてネットだけにしてほしいですから、ね。お茶の間に流さないで、ね。そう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 。いやテレビがそれをやっちゃうと。まあ、だからニュースがないんだろうなっていう感じですよね。困ってんだね、じゃあ。あとはなんか、あの今回の週刊文春 の、うん、あの佐々木宏さん、うんうんうん、オリンピックをオリンピックとしてみたいなやつ、はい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 、なんか結局内容が違うらしいじゃないですか。そうなんですか。もちろんその佐々木宏があの渡辺直美を豚の格好させてるっていうのは、うん、あの真実だとしても、うん、なんかそれ以外のなんかこんな圧力をかけたみたいなこともなんか報道があって、それは事実じゃないみたいなことを佐々木氏は反論してるんですけど、うんうん、でもそれを反論してるっていうのはメディアは報じないじゃないですか。うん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 。っていうのが結構辛いですよ、ね。ああ。っていうことのために、うん、あの SNS に本来力を入れるべきなんですよ。メディアが言ってもメディアよりも俺の言ってることが正しいんだ。うんうんうん、俺はそんなことしないんだっていうことがやっぱ正しくて、あ、だからドナルド・トランプはツイッターをすげえ強化したんですよ、うんうん。でもそのツイッターを凍結されたんで、言論の自由もないじゃないかっていう、そういう話です。確かに渡辺直美がなんかインスタライブか、あ、なんかで、あ、YouTube チャンネルか、なんかその話をピックアップしてなんか、うん、私に仮にオファーが来てても絶対出ませんみたいな。ああ、はいはいはい。なんかその芸人だから やれよみたいなコメントを多数いただきましたがみたいな。うん、芸人だから以前のもうなんかそもそもそういう問題じゃないですみたい な、 なんかっていうなんかまあそういう感じで。もあれそもそも渡辺直美にオファーしてないじゃないですか、うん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 、だからそこでまた揉めあの話がなるっていうのはなんかちょっとあれですけど、うんうんうん、まあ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 、ちょっとそんな話もありました。だって例えば、うん、僕と吉岡さんでじゃあこういう風にしてキャッシュポイントをここにしてこういう風に事業を作っていきましょうっていう話を例えば、うん、じゃあだあの公開されて、うんうん、なんか別に公開する人にそれ公開したら、はいはい、俺たちのこと金と思ってんのかっていう消費者が出てきましたっていうことを言われても別には？っていう話じゃないですか。はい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 、確かに。ただそれはアイディアを出し合うっていう場なのに、でその要はもちろんその表現の仕方が良くなかったかもしれないけど、うん、アイディアを出して、うん、そんなアイディアダメですよっていうのはブレストじゃないと思うんですよ。うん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 、そうね、そうね。もうブレストってホワイトボード真っ黒になればいろいろ書くから、ね、そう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 、うん、それをなんかそれは違うと思いますっていうこと自体が、うんうんうん、あのだったら私そんなコミュニティだったら私は辞めますっていいわけじゃないですか。うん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 、その告発する女がその団体から抜けろよって話だと思うんですよ。うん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 、はいはいはい、そうっすね、はい、そういう人とクリエイターはやりたくありませんっていいじゃないですか。うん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 、それをなんか情報リークして自分は金もらっていや本当だよ。でそれを告発することで渡辺直美を傷つけるっていう意味わかんないです。意味わかんないね、誰得っていう。本当、まあそいつしか得しないけど、まあそうだね、本当に。いやいやいや、まあなんかそんな話もありましたけども、あ、
お便り来てますか。お便りがちょっと SNS について来てます。インターネットの普及により論理的に世の中はものすごい勢いで進歩していると思います。一方で人々の幸福度、過去感情的にはそれに比例していないように感じます。例えば SNS 利用することによりその中の流行やテレビなどのニュースよりも早くかつ知り得ない情報を入手できるというこれまでにない圧倒的なメリットがありますが、知らない方が良かった情報を得ることにより不幸になられているケースもあります。人生をよりよく生きていく上で SNS や情報との向き合い方について芦屋さんの考え方を教えていただきたいです。なるほど。まあ、ツールと幸福ってことを一緒にして考えてるのがちょっとおかしい気もしますけど。じゃあ車が流行りました、みんなが車を、電車が流行ってます、みんな東京から大阪まで歩いて行かなくなりました、何かの乗り物で移動するのも、それによって、足腰が、弱くなります、不幸じゃないですか。不幸だねっていうのっておかしくないですか。まあおかしいね、確かに。それはだから不幸だっていうことを決めつけてることが不幸を招いてるんですよ。 あの人なんかああいう生活しててかわいそう、不幸だよね、それをその人に伝えたらその人はかわいそうじゃないですか。っていうことで不幸を招いてるんです。はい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 。かわいそうという感情がその人をかわいそうにさせる。だからかわいそうというのは差別なんですよ。はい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 。かわいそうっていうことで自分はかわいそうじゃないというこう立場をつくっているっていうかあれですかね。なんすかね。でもその知らない情報が目に入ってきちゃう。まあ知らなければよかった。だったらその人が SNS をやらなければいいじゃないですか。っていう話ですね。だってその選択の責任は伴ってるわけなんで、自分がその SNS をやるっていうことは、そのデメリットも理解してやらないと、それは非常に無責任なチョイスじゃないですか。そうだね、確かに。SNS やって、私幸せな情報だけ知りたかったのにっていうことじゃなくて、SNS ってのは幸せな情報もあれば、自分を傷つける情報もあるかもしれないっていう前提でやらなかったら、それは子供の話じゃないですか。まあ誰をね、フォローするかとかも全部自分で決められるし、ね、そう、いや、大事だよな、本当。でも別にそれ SNS だけじゃなくても SNS がない時代からなんか聞きたくなかったことを聞いてしまうとかもあるんじゃないですか。あるよね。なんか吉岡君のことなんとかちゃんがこんなこと言ってたら、マジ言うなそれ見たことあるじゃないですか。言うなそれ、あるある、いい話だったらいいけどね。そうなんとか君がそれはだから SNS がっていうことよりも、なんか人間である以上なんかもういいこともある悪いこともあるって、それを受け止めて生きろよっていうことなんですけど、なんか悪いことがあった時にその分いいことがあるって思うのって、これは人間のなんかあれですかね。こうそう思う人いないんですか。もうそうマジマジ、まあ、最近俺はそんな思わないけど、僕前結構思ってたから、なんか悪いことがあった時にわあマジかって なるけど、ああ僕は逆でした。僕いいことがあったら悪いことがあると思ってました。ああ そっちの心配、はい、なんか良すぎたな、なんか大丈夫かなみたいな、はい、ああそれめっちゃ思います。あ、マジ良すぎる時にめっちゃ注意します。調子に乗らなくていいですね、それ確かに、確かにな。調子に乗るっていうことは僕は慣れてるんで、慣れてるというと昔から調子に乗ってるんで、調子に乗ってると良くないことも理解してるわけですよ。で、調子に乗った方がいいことも理解してるんですよ。でも多くの人って調子に乗り慣れてないから、いいことがあったらすぐ調子乗っちゃうじゃないですか。そこは多分結構みんな難しいなと思いますよ。はい。俺も調子乗っちゃうからな、すぐ。要はうまくいかなかった時、うわだってあの時調子乗ってこれおろそかにしたからなっていうことがめちゃめちゃあるんですよ。めちゃめちゃあるんですよ。でも普通の人って調子に乗ることがあんまないし、調子に乗れることもそんなないし、でも何かうまくいった時にボン調子乗っちゃうじゃないですか。だから調子の乗り方はあんま分かってないんですよ、ね、安全なチヤホヤトラップはあんま知らない。あチヤホヤされるってことはどれだけ危ないことなの。嬉しくなっちゃうからね、すごーいって言われてね。そうなんですよ。
だからなんか褒められるのとか、なんか嫌なんですよ。なるほどね。それってなんかこいつ嘘っぽいなっていう感じよりも自分の立ち位置のもんですっていう話だ。自分の立ち位置が分かんなくなるじゃないですか。でも人って褒められたら嬉しいからね。そうなんですよね。あで褒めてくれる人のとこに行きたくなっちゃうじゃないですか。そうなんですよね。怒る人より僕はだから生粋にずれてるんですよ。生粋にずれてる。僕は生粋にずれてると思うんです、自分のことを。あだからあのお祝いされるのも苦手だし、喜ばされることも苦手なんですよ、だから生粋にずれてます。真似するべきではないですよ、その人。そんなことを感じた日でした。ありがとうございます。